こんにちは、こんばんは。今日もドールズオーダーやっていきたいと思います。はい、今日はね、このパーティーでアリーナ行ってきました。はい。ランスロット、常設のランスロットを、エクシードでね、ドライブバースト以外はね、EX にしていきました。はい。ただね、ちょっとあんまり活躍できてないと思うんで、その辺はちょっとご了承ください。はい。あとね、僕はちょっと言いたいことがあって、ちょっとね、今まで対戦してくださった方々、皆さんありがとうございます。はい。まだ期間はあるんですが、まあ、皆さんと戦えてるこの一戦一戦がね、すごくいい思い出になると思います。はい。皆さんありがとうございます。はい。これからもね、まだ期間があるんで、よろしくお願いします。ということで、それでは本編の方に行きたいと思います。よかったら最後までご視聴ください。はい、それではやっていきたいと思います。はい、ランスロットちゃんですね、かなり強化されたんですが、うん、まだまだね、使いこなせてないんで、しっかり使っていきたいと思います。はい。で、まだね、スキル2が EX できてないんですよね。はい。あと、スキル1とスキル3はできてるんですが、はい、スキル2がちょっとできてないです。はい。強くなりましたね。スキル3の弾を、この、なんていうかな、後ろ入力で置くことによって、6個、設置できるんですよね。はい。さらに、前入力すると、5個、まとえるんですよ。で、ニュートラでそのまま打つと、ゼロランの、スキル3みたいな感じで、なんていうかな、遠距離攻撃やってくれます。はい。で、あとはね、スキル1は、なんていうかな、方向入力することによって、ちょっと動きながらだね、一ステップ置いて突っ込んでいくみたいな動きができるんで、めちゃめちゃね、追うのが強くなってます。はい。で、まあ、エクシードによってね、火力とかも上がってるんで、まあ、かなり強いですね。はい。うん。やっぱりね、かっこいいね。うん。あとはね、スキル2さえね、ちゃんとしとけばね、うん、めちゃめちゃいいと思います。はい。ちょっとやられちゃいました。ごめんなさい。はい。ということで、水着ランスロット行きたいと思います。今日はもう、ランスロット尽くしです。はい。水着ランスロット好きなんですよね。もう本当に、シンプル感がすごく大好きで、スキル2からスキル3っていうコンボで、めちゃめちゃダメージ取れるじゃないですか。うん。それがめちゃめちゃ、なんか、シンプルで、すげえ好きなんですよね。で、スキル2も結構変則的なんで、うん、なんていうかな。相手に当たりやすいし、凍らせることができる。うん。かなり役に立ちますね。はい。うん。やっぱね、このキャラクター、出た当初からすごい好きだったんで、うん。今、めちゃめちゃ使えててね、めちゃめちゃ嬉しいです。はい。さあ、どうなるか。この対戦どうなるかですよね。かなりやばいですよね。はい。いやー、お相手のね、水着モルガン様がね、めちゃくちゃ強いんですよね。うん。なかなか倒せないんで、はい。これはね、ちょっと厳しいですね。はい。あとちょっとですね。これは、アイカツさんごめんなさい。ちょっと僕が落ちちゃったんで、アイカツさんに負担がかかっちゃいました。はい。申し訳ないです。はい。では、次の対戦に行きたいと思います。はい。それでは次の対戦に行きたいと思います。よろしくお願いします。はい。では、次はヘラビーちゃんを使っていきたいと思います。はい。ヘラビーちゃんめっちゃ強いよね。うん。僕も多分ずーっと言ってるんだけど、マジで強いよね。うん。しっかりやっていきたいと思います。はい。しかしね、やっぱね、ドローダやってると楽しいね。うん。こうやって、なんか皆さんと対戦できてね、マジで楽しいです。はい。なので、もう全力でね、最後まで楽しんでいきたいと思います。はい。もう楽しんだもん勝ちですよね。今マジでなんかお祭りみたいになってるよね。ガチャもめっちゃ引けるし、なんて言うんだろうな。うん。なんかマッチングもめっちゃするし、すげえ楽しいなっていう感じしますね。はい。いやー、でもこんなに盛り上がったらほんと終わらないじゃんっていう感じがほんとなんかしますよね。うん。まあでもね、まあ仕方ないですよね。サービス終了っていう風になってるから仕方ないんですよね。うん。なので、全力で楽しんでいきたいと思います。はい。皆さんもぜひ、一緒に楽しみましょう。はい。うん。マジで楽しい。うん。さあ、ヘラビーちゃんほんと強いよね。うん。このスキル2のね、この爆撃ね。これマジで強い。はい。で、スキル3もね、結構実は地味に強いんですよね。うん。これね、結構スーパーアーマーなんで当たったらね、厄介なんですよ。しかもなんていうかな、パニック状態みたいなことやってくれるんで。はい。
いや、アイカさん強かった。もう完全に今キャリーされたわ。はい。ということで、次の対戦に行きたいと思います。はい。それではやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さあ、このランスロットちゃん、スキル2をね、ちゃんと強化したんですよ。はい。なので、僕としてはこの子完成しました。はい。で、なんかね、今回ちょっと通信が悪い。うん。非常にちょっと通信悪いんで、ほんと、皆さんごめんなさい。はい。なんかいきなり悪くなった。はい。で、お相手、黒パーシとガラハットですね。いや、これまだ強いんだよなぁ。ほんと強いんだよ。もう捕まえたいのに、僕もね、ひよってなかなかいけない。うん。しっかりいかないといけないんですけどね。はい。なかなかね、ひよってます。はい。まあ、こんな対戦もあります。はい。いや、申し訳ない。技術不足、ほんと申し訳ない。まだね、日にちあるんでね、しっかりいい試合やっていくんで、ぜひ見てってください。はい。でも、こういう対戦もね、すごく僕大事だと思うんですよね。なんていうかな。このなんかちょっといじめられてるみたいなね、はい、ボコボコにされてる動画も非常になんかいいなと思って、ちょっと今回しっかりね、このボコボコっぷりを皆さんに見せつけていく、はい、これもいい思い出です。はい、いやランスロット良くないですか？結構硬いし、うん、良さはちょっとあんまり出せてないよね。ごめんなさい。だからあんまり良さも出せてないし、アイカスさんにも本当申し訳ない。はい、じゃあヘラビーいきます。このね、私のね、ヘラビー行きたいと思います。はい。もうしっかり活躍していきたいと思う。うん。で、アイカさんがイゾルテちゃんですね。お相手、変わってません。はい。変わってないんで、しっかりちょっと落とさないとね。まずは一応落ちさせないとね、しっかりと。うん。やっぱ強い方、ほんと強いです。はい。もう仕方ない。うん。ほんと強い方は強いんで仕方ない。はい。少しでもの、立ち打ちしていこう。うん。頑張るぞ。さあ行きましょう。はい。さあ、お相手は、そう、ここ黒パーシを落としたいんだけどね、落とせないよね。はい。お相手、なんでしょう？ちょっと今見えなかったな。しっかりちょっと確認することができませんでした。黒パーシを追っていく。あ、ケイちゃんですね。ケイちゃんなんで、距離に気をつけていきましょう。はい。毒玉の距離だね。あとは、ジャンプを警戒していこう。うまいな！今の偏差値、もう完璧です。はい。完璧すぎる。はい。いや、もう脱帽です。はい。さあ、ジャンプ、ここよ、ああ、無理だ。マジで下手くそだった。ごめんなさい、アイカスさん。いや、今、完全に足引っ張りましたね。はい。このテンション下がっていく感じ。よし。水着ランスロット頑張っていきたいと思います。さあ、しっかりとね、キル取っていきたいな。はい。一回でもいいから落としていきたい。うん。しっかり落としたいんですがね。厳しいな。クロパ、早いな。しかも、うめえ。全然捕まえられないですね。はい。やっぱ上手い方、ほんと上手いっす。はい。いや、これほんと楽しい。うん。さあ、あとちょっと、落としたい。頼む。落とさして。あー、ダメだった。アイカさん、ごめんなさい。はい。僕は完全に足を引っ張りました。はい。それでは、次の対戦に行きたいと思います。はい。それでは本日、最後の対戦動画に行きたいと思います。皆さん最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。はい、僕の動画をいつも見てくれて皆さんありがとうございます。はい、ドロダもね、ファイナルシーズンですが、はい、皆さんご一緒にたくさん楽しんでいきましょう。はい、でマジで今楽しいよね。うん。で、しかもね、強い方とばっかり当たるんで、はい、ちょっとメンタル的に、ね、やられちゃう部分もあるんですが、それがまた楽しいんだよね。うん。もうほんとド M になりそう。はい。ですが、まあ、しっかりね、こう楽しんでね、ちょっと技術も上げていきたいと思います。はい。皆さんも、ぜひね、マッチングした時はね、優しい心を持って、はい、あのド M 野郎、懲らしめてやろうと思わずに、はい、ちょっと優しくしてください。はい。ということで、よろしくお願いします。はい。最後にね、ちょっとね、僕はね、ちょっと思い残すことがあるんですよ。パラメデスを引きたい。うん。未だに引けてないパラメデスちゃんを引きたい。はい。それだけをね、どうにかね、叶えていきたい。うん。ということで、皆さん応援してください。はい。もう出た時はね、速攻でね、動画にしますんで、はい。使いこなしてみたい。はい。多分また相当練習が必要だよね。うん。頑張っていきましょう。はい。そうだ、言うの忘れてました。
今のガチャでアーサーとかレプリカ出ないみたいですよ。はい。で、あと、なんだっけ、9月のキャラクターだっけ、9月のキャラクターも出ないらしいです。はい。いや、コメントいただき本当にありがとうございます。はい。皆さんにもちょっとお伝えできたんでよかった。はい。みんな知ってるよって思ってるかもしれないですけど、はい、僕知らなかったはい。ということで、試合も後半になりましたね。さあ、どうなることでしょうかね。うん、ここで引かれていく審判プレイもいいとこだろ、今の。ダメですよね、本当に。相川さん、ごめんなさい、本当に。さあ、ランスロット行きたいと思います。しっかりとランスロットを決めていく。オッケー、気持ちいい。さあ、相川さん、強っ。見ました、今。一瞬で削りましたよ。相川さん、ありがとうございました。はい、ということで、本日の動画は以上になってます。最後までご視聴いただき、誠にありがとうございます。また次回もご覧ください。